今回は千葉県柏市をお届けします。地元民しか知らない柏の声を集めてみました。1954年9月1日に市政施行した時は統括市だったが、2ヶ月半後の11月15日に柏市に改称されたことはあまり知られていない。そんな一時的な名前だったのなら、いっそとんかつにすればインパクトが強かったのに。ちなみに江戸時代までは大半は牧場、残りは百姓。大東亜戦争後は西口に進駐軍用の慰安所があった。北部には自衛隊があって開発が遅れた。東京にあると思っているっていうか、千葉県民であることを認めていない。むしろ外部の人間からは茨城だと思われる。千葉市より東京の方が近い。常磐線一本で楽に行ける。住んでる自分ですらたまに茨城かと錯覚する。柏市民自体どこの都道府県に属しているかいまいちわからない時がある。もう茨城県柏市でいいよ。東京を夢見て上京してきた茨城県民が妥協する町。福島県浜通り出身も柏で妥協。他の東北人でいう大宮のような。柏市は歴史がない。水戸街道沿いに位置するのに宿場があったのは隣の松戸と我孫子。人もいなかったし土地だけがあるから大規模な開発ができた。柏駅前だけを見たら船橋にも匹敵するかもしれないが、柏の他の駅とか市全体を見れば相当な田舎。それでも柏駅前しか知らない茨城県民にとっては柏は永遠の大都会であり続けるだろう。柏駅周辺は千葉の渋谷の異名を持つが、とてもそうは思えない。柄の悪いギャルたちが大量にはびこっているため渋谷のように例えられている。そう呼ぶに至った発祥はフジテレビの報道番組で、少なくとも自称ではない。渋谷は多少離れても都会だが、柏は多少離れると本当に田舎になってしまう。千葉と東京の差って怖い。東口デッキを降りたところにあるベルチャイムはとても音痴。自然が残っていると言ってください。原宿の裏腹のように裏貸しと呼ばれているところがあったりする。むしろ柏自体が裏。知るかよそんなもん。ああ、あの賃貸のある汚い通りね。単なるバスエだよ。松戸、市川、船橋ともども市原市以南を見下す。逆にそちらからはバカシワなどと揶揄されている。柏は我孫子に合併を提案したが拒否された。理由は我孫子の方が歴史があるから。我孫子は砦に合併を提案して拒否されたけどな。砦の拒否理由、我孫子が農村だから。その農村に拒否される柏。柏市役所に勤務する公務員は17時15分ぴったりにぞろぞろと帰るのが特徴。かっこ東京では考えられない。柏市民は非常にまったりゆったりしているのが特徴。柏市民はとにかく何をやるにも遅いので、都民からするとイライラする。菜の花体操は覚えていないが、柏音頭なら覚えている。県民体操はその存在自体知らない。かつてあった柏競馬場、現豊敷団地は馬の競輪という意味不明なキャッチコピーを使用していた。駅前の繁華街の規模は想像以上にでかく、商業都市圏人口は230万人を超えている。あそこが廃れたら柏って破滅するのではないだろうか。かつて最大規模の店舗を誇っていた小島の隣に山田が殴り込み、値下げ合戦が繰り広げられた。小島が壁に山田さんよりお安くしますと書いて宣伝したため山田に訴えられた。柏駅前スカイプラザの隣にあるエスカレーターがあまりにも遅すぎる。休日の柏駅前の異様に高いテンションをあのエスカレーターが一気に下げてくれる。ある意味柏名物低速エスカレーターかも。高島屋の屋上にあったメリーゴーランドとそごうスカイプラザ館屋上のミニ遊園地、どちらも楽しかったな。ちなみにペデストリアンデッキは柏駅が日本初、昭和48年に竣工。国鉄初の自動改札機が置かれたのも柏駅である。
柏郵便局は元旦の年賀配達連続日本一の記録を持っている。柏駅はちょっと前まで千葉県の JR 線で最も利用客が多い駅だった。笑ってこらえてで一柏が取り上げられて初めて吹奏楽のすごい学校だと知った。柏周辺の中学校の吹奏楽部員には吹奏楽やるなら一柏とだいぶ前から言われている模様。大堀川に鮭が遡ってくる。その理由は東京都民の飲み水を確保するための北千葉導水がもたらした環境破壊であり喜ぶべきものではない。が低能能天気な一部市民はおめでたくも大騒ぎ。柏インター近くの噂の太郎のホルモンを食べに地方からやってくる人が多いらしい。ホルモンとは思えないくらいうまい。ただトイレに行く途中のキッチン内で仕込み中のホルモンを見ると結構なトラウマになるので注意。北柏民は南柏ばかり発展してることが気に食わない。三上家の実力だ。各駅停車の柏止まりを見ると殺気が湧いてくる。右翼な人たちが浜崎あゆみを大音量で流しながら6号線を外線車で突っ走る。柏は都会。千葉の渋谷で栄えてて何でもあると思ってるやつは柏駅の周辺しか知らない。高柳とか白石との境界のあたりなんてひどいもんだ。東京からさほど離れてないのに地平線が見えるぞ。そういうところがあるから柏の人口密度はかなり低くなってしまう。駅前は便利、郊外は自然もある。いいじゃないか。人口密度なんて何の指標にもならん。柏といったらホワイト餃子、柏ステーションボール、山本模型店のレーシングカー、俺の店レオ、懐かしい思い出。